やっぱり昨日のあれは夢じゃなかったんだ。どうしました？顔色悪いですよ。あ、いひひひひひ。お腹が鳴りました。小なぎだよな。ああ、ごめん、驚かすつもりはなかったんだ。それより大丈夫？大丈夫。私転ぶのは慣れて。違うんだよ。今日はちょっと寝坊して朝ごはん食べられなくて。いや違うよ。今のはお腹の音じゃなくてね。せっかくスルーしたのに自分から。うひゃー、ゴラギ団の腹の音大きい。そしてお前は空気を読め。赤ちゃんのバカ。ねえ、なんなのこの燃える生き物。これが矢和風小なぎ？